273ポイント、エントリーナンバー163番、寺内相馬。どうも、ステーキ終了をお聞きください。おめでとうございます。オーバーオール玉ひねが272ポイント、エントリーナンバー159番、小泉エどうも、すぐお前にお進みください。タニシャンドールとアロハツナサプライ様より100ドルのギフト券が贈られます。おめでとうございます。おめでとうございます。オーバーオールバイネが283ポイント、エントリーナンバー175番、吉田愛菜。トロフィーとアロハフランサプライ様より100ドルのギフト券が贈られます。おめでとうございます。おめでとうございます。では、一旦預けて、喜びの舞をお願いします。スタート・ミュージック。いよいよ All Overall の発表です。今大会のナンバーワン、栄えあるオールオーバーオールは283ポイント、エントリーナンバー175番、吉田愛菜。どうぞ、お進みください。トロフィーと賞金5万円が贈られます。おめでとうございます。おめでとうございます。どうぞ大きな拍手をお送りください。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。では、装飾に今のお気持ちを聞かせていただけますか。ありがとうございます。おめでとうございます。では、先ほど喜びの前を一度見せていただきましたが、もう一度やりますか。やるという